しの方はご注意ください。携帯電話およびスマートフォンのお持ちの携帯電話を優先席付近では電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はお控えください。路高線選別停線本線停止。信号よし、ポイントよし。